カムスターマヤです。前回は私はプンタ、行くの過去形と未来形を教えさせていただきましたが、今回はプンタの進行形を教えたいと思います。では始めます。まずは前回の単語の復習と今日の新しい単語の紹介をしたいと思います。はい、バーハイ、バーハイ、バーハイは家です。バーハイです。はい、次はオスピタル、オスピタル、オスピタルは病院です。オスピタルです。はい、次はティンダーハン、ティンダーハン、ティンダーハンはお店です。ティンダーハンです。はい、レスタオラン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 はレストランです。はい、次は市場、パレンケ、パレンケ、パレンケ、市場のことです。はい、次はバンコ、バンコ、バンコは銀行です。バンコ。はい、ボティカ、ボティカ、ボティカは薬局です。ボティカ、ボティカ。パアララン、パアララン、パアラランは学校です。パアラランは学校です。でもスクールの方が使います。パアララン。シンバーハン、シンバーハン、シンバーハンは教会です。カトリック教の教会ですね。はい、シンバーハン。はい、次はモールです。モール、モール。デパートメントストアのことです。デパートのことです。モールです。はい、今日の新しい単語は3つあります。はい、映画館。すいません、字汚いです。映画館はシネハン、シニハン、シニハン、シネハン、シニハン。映画館のことです。はい、次はパルケ、パルケ、パルケは公園です。パルケ。はい、最後はバーバーショップ。はい、バーバーショップは男の散髪屋です。で、女の人の美容院、美容院、美容室はパーローと言います。パーロー。はい、散髪屋はバーバーショップです。はい、以上です。はい、続きまして文法の方に行きます。プンタの過去形はプムンタです。プムンタ、プムンタ。行きました。はい、で未来形はププンタです。ププンタ、ププンタ、行くということです。はい、でこのプムンタとププンタを文にしましょう。文の形は一応こうなります。最初はププンタとかプムンタ動詞が来ます。でその後は主語です。すいません、私のリラクマが動きました。はい、最初は動詞です。で次は主語です。動詞、主語で助詞のさです。さは何々に何々へのことですね。日本語だったら。でその次は場所です。はい、場所、さ、あこ、動詞。はい、いいですか。例えば私は散髪屋さんに行きます。私は散髪屋さんに行きます。散髪屋はバーバーショップです。はい、英語のままです。バーバーショップで行きます。なのでププンタですね。だからププンタ、あこ、さ、場所、バーバーショップ。いいですか。ププンタ、あこ、さ、バーバーショップ。私は散髪屋に行きます。はい、で次は過去形に行きます。過去形に行きます。はい、私は公園に行きました。私は公園に行きましたという文のフィリピン語にしましょう。はい、プンタの過去形はプムンタですね。これです。プムンタです。だからここに入るのはプムンタです。プムンタ、アコ、サ、パルケ。いいですか。プムンタ、アコ、サ、パルケ。パルケ。はい、そうです。はい、で今日習うのはプンタの進行形です。プンタの進行形です。プンタの進行形というのはパプンタです。パプンタです。何々言っている途中、何々言ってますっていう意味ですね。したら私ははい、映画館。私は映画館に行っている途中です。と言いたいならここに入るのはプムンタとかププンタじゃなくてパプンタですね。だからパプンタ、アコ、サ、
映画館はsinihanです。papunta ako sa sinihanです。はい、もう一回いきます。はい、例えば、モール、デパートメントストアのことですね。私はモールに行っている途中です。だから、papunta ako sa mall です。papunta ako sa mall です。モールですはですないです。はい。papunta ako sa mall。はい。papunta ako sa mall。はい。いいですか？はい。次は疑問形の方に行きます。はい。saan ka pupunta? saan ka pumunta? というのは習いましたね。saan はどこです。かはあなたです。でここは動詞が入ります。saan ka pupunta はあなたはどこに行きますか？で、saan ka pumunta はあなたはどこに行きましたかっていう意味ですね。で、今回はpapuntaを習いましたので、papuntaを使ってこの文章につなげたいと思います。で、あなたはどこに行っていますかって言いたいときは、saan ka papunta になります。saan ka papunta になります。はい。いいですか？はい。次の疑問形は、ちょっと違うものです。違うというか、似てます。はい。今回はこれです。saan ka pupunta あなたはどこに行きましたかじゃなくて、今はあなたはこの場所に行けますか？この場所に行けましたか？この場所に行っていますかという表現を教えたいと思います。はい。文の形はこうなります。最初はもちろん動詞です。で、かはあなたですね。主語が来ます。で、その後はさ、上司のことです。で、上司の後は場所です。いいですか？例えば、あなたは、どうしましょう。あなたは、デパートに行きましたかって言いたいときは、ここは行きました。行きましたはフィリピン語でpumuntaですね。だから、pumunta ka sa mall です。あなたはデパートに行きましたか？ pumunta ka sa mall です。pumunta ka sa mall です。はい。いいですか？はい、もう一回いきますよ。例えば、あなたは、どうしましょう。あなたは、レストランに行きますか？はい、OK です。あなたはレストランに行きますかって言いたいときは、ここは行きますなので、pupunta ですね。pupunta ka sa restaurant? pupunta ka sa restaurant? になります。はい、いいですか？はい、最後は、papunta です。papunta は行っているっていう意味ですよね。papunta です。じゃあ、パレンケを使います。じゃあ、あなたはパレンケに行っていますか？あなたは市場に行っていますかっていうのはフィリピン語ではpapunta ka sa palengke? papunta ka sa palengke? になります。いいですか？ papunta ka sa palengke です。はい、今日のフィリピン語のレッスンはこれで終わります。質問とかご意見とか、習いたいこととかがあれば、ぜひコメントボックスで書いてください。今日もありがとうございます。また今度です。さよなら。パラ。